はい、どうも、こんにちは。YouTube のニート代表の木村明と申します。まあ、僕はね、YouTube 界で、まあ、今、大学卒業して、まあ、半年間仕事してないかな。まあ、給料はね、まあ、それなりに、まあ、まあ、ちょっとアルバイトをね、ちょっとやりながらね、まあ、YouTube で稼ぎながら、まあ、みんなには言えないことでお金稼ぎしてるんですけれども、まあ、僕の人の主張を聞いてほしいなと思います。まあ、僕はね、会社っていうのに入りたくない理由、エピソードがありまして、就職活動しててね、僕 YouTube やってたんだよ。YouTube やってて、で、会社に入る前って、こいつ何やってんのかなって、名前検索されるんで、本名でやってると、あ、こいつ YouTube やってるじゃんとかいうことを言われて、で、YouTube で収益いくら上げてるのっていうふうに聞かれちゃったんだよ。で、どうしようと思って、俺その時、まあ1万円ぐらい稼いでたんだよ。で、あ、1万円稼いで、だ1万円じゃちょっといかんなと思って、6000円稼いでますって言ったら、ちょっと君、これはね、会社の副業規定に当たるから、それダメだよって言われちゃって、で、俺この会社落とされちゃったんだよ。で、その後就職活動始め、やるもん、めちゃくちゃ落とされてるわけ。え、日本って副業しちゃダメなんだと思って、正社員。だったらさ、もう俺一生底辺じゃんとって、俺が一生会社員やってるわけ、俺は一生地を這いずり回らなきゃいけないのかっていうのを、すごい感じちゃって、あー、日本って、すごい生きづらいなと思ったんですよ。だから、みんなね、会社員になることってね、すごいデメリットがあって、副業できないから、そういうリスクがあるんだよ。自分、なりたい自分をすべて押し殺して正社員になる。ニートになれば、自分でいつビジネス始めてもいいし、遊びたい時に遊べるし、まあでも自分でビジネス始めるからには、もう誰よりも仕事をしなきゃいけないし、誰よりも行動しなきゃいけない。もうまあ、社畜が12時間働いたら、僕は14時間働くっていうぐらいに、仕事しないと絶対に成功しないと思う。僕はそう思ってる。まあ、疲れるからっていうのはただの言い訳だって自分で仕事するってことは、もう疲れる先のもっと先に行かないといけない。だからもうみんなね、頑張んないといけないんだよ。俺こういうね、面白くない動画撮るのあんましたくないんだけど、俺の思ってること今話してるから。まあ、YouTube キッズは YouTuber なんかになるなっていう柴田さんのことを真に受けてるけど、自分で自営業やるなら YouTube だけじゃないから、YouTube 以外にもお金が儲かることなんて、もう山ほどある。ね、俺だって YouTube やって早く仕事しようって言うけど、俺だって YouTube 以外に仕事持ってる。YouTube にかけてる人間じゃないんだよ。なのに、YouTube で動画出すとこうやって言われる。キッズのね、頭の浅はかさ、ほっとぞっとする。お前たちね、親の意見とかに毒されすぎだろ。まあ、親が大学行って、いい大企業に就職しようって言ったら、そのレールに乗っちゃうんだろ。で、毎日仕事が辛い。あー、今日も辛いって言ってさ、毎日言うんでしょ。で、自分では何も作り出す努力はしないから、一生会社の奴隷になる。で、会社に行くだけで給与がもらえる。ね。自分で1000円稼ぐのと、ね。会社から1000円もらって稼ぐの価値全然違うからね。自分で稼ぐ1000円はすごい難しいから。それはすごい分かっといてほしい。まあ、君たちが僕を見下してもいいけど、自分が優れた人間だったら絶対に思っちゃダメ。本当に。俺は、まあそういう、なんで自分を優れた人間かって思っちゃうの。やっぱり、ね、社員になるとバイトより上でバイトはクズだと思っていつも接しちゃうわけだ、どの社員も。そういうおごりになって、あ、俺社員様だから、こいつらより上だっていう、もうそれで安心しきっちゃって、もうそれ以上のものを目指さなくなるんだよ。だから、もう、正社員っていうのは自分が思ってるよりすごいもんじゃなくて、もう、なんていうかな。なんて言うかなってとこだと。うん、難しいんだけど、正社員の立場に甘んじてる人ってすごい多いんだよ。で、自分以下の存在をすごい見下すわけ。ああ、所詮バイト、ああ、バイトなんかクソだみたいなことを言って、もうバイトの人を毎日見下してる。うん、だからね、だからよく日本のね、就職活動っていう場所でさ、5年フリーターやってたの、だからお前不採用だっていうかよく怒るわけでさ、5年フリーターやってもいいじゃん、自分の人生なんだからって。正直ね、正社員5年やって俺なんかスキルがつくっていうか何もつかないと思う、正社員5年やったって。その会社でさ、言われてることをやってるだけじゃん。それでスキルがついてさ、自分で起業して成功できるんだったらみんな成功してるよ。でもみんな成功しないじゃん。ね。大企業が集中してるとこに俺がチャレンジしても、行っても絶対成功できないのと一緒で、本当に。だそういう世界なんだよ。だから俺はね、みんな馬鹿にしないでほしい。まあ俺は別に馬鹿にされていいんだけど、YouTuber やってるね、キッズたち、ヒカキンチルドンわらわらっていうのね、俺マジで馬鹿にしないでほしいと思う。あの子たちだってみんな挑戦してんだから。ね、動画一本も上げてないね、視聴者の方がね、俺動画何にも頑張ってないよ。だからね、ヒカキンさんはじめ社長をね、応援するのもいいと思う。だけど、自分もチャレンジしてみる。その姿勢がとっても大事。
もうそれがもうほんとずっと言いたかった。まあ、ニートやってるから、ゲスゲタ主張なんで、ちょっと言ってみたかったっていうことですね。以上です。